え？どういうこと？私の荷物がないんだけど、どうしたの？全部捨てたよ。え？家も売ったからな。売却金は全部俺がもらう。父の葬儀のために家をあげていた私を待ち受けていたのは、とんでもない事実と間抜けな夫だった。勝ち誇った顔をする夫に向かって、私は単純に疑問に思ったことを聞いた。それって本当に大丈夫？私の名前は真由美、40歳の兼業主婦だ。夫の明とは結婚して15年が経つ。夫とは喧嘩をすることも多かったが、それでもここまでなんとか結婚生活を続けられてきた。それはきっと息子のおかげだと思う。私と夫の間には10歳になる息子の啓太がいる。息子がいるから、たとえ夫と喧嘩をすることがあっても離婚にまでは踏み切ることはなかった。そして気づけば結婚してから15年という月日が経っていた。このままなんだかんだで結婚生活を続けながら夫と息子の成長を見守るのだろうと思っていた。だが最近私には少し心配なことがあった。それは実家に一人で住んでいる父のことだ。父はもともと持病があって体が弱く通院をしていた。さらに数年前に母を亡くしたことでさらに体調を崩しやすくなった。父は遠方に住んでいるためなかなか会いに行くことはできない。最近は電話を頻繁にかけて父の状態を聞いている。父は私に心配をかけまいとして、ただの老いだよなどと笑ってごまかすが、たまにする咳の様子だけでもかなり体調が悪いのがわかる。それに発作を起こして倒れているのをご近所さんが発見して病院に運ばれたこともあるくらいだ。そして父は何度か入院したこともあり、その時は同じ地域に住んでいる叔父とその家族が対応してくれていた。しかし数ヶ月前にその叔父から長男夫婦の転勤に伴って引っ越しをすると連絡が入った。そうなると父のことを気遣って面倒を見てくれる人がいなくなってしまう。だから私は毎週末に実家に行き、父の面倒を見るようになった。父の家までは車で片道3時間はかかる。だから私は週末に夫に息子の面倒を見てもらいながら、朝に父の実家に行って夜に帰ってくるというのを繰り返していた。だが夫は私がそのように父のところに頻繁に行くのが気に入らないようだった。またお父さんのところに行くのか？うん、啓太のことお願いね。俺の都合は考えないのかよ。あ、ごめん、用事あった？今日は別にないけど、俺だって縛られずに好きなタイミングで出かけたいぞ。そうだよね。朝からいないから昼飯も晩ご飯もできていないし、風呂沸かしたりとか掃除だってしてないじゃないか。ごめん。夫は不満が爆発したようで一気に文句を言ってきた。私はただ謝るしかなくて申し訳ない気持ちになった。それからも夫は定期的に私に文句を言ってきた。そして私が夜に帰宅すると、友人から誘われているから飲んでくるわと言って出ていくのだ。私は長時間車を運転して疲れているというのに、そうやって飲みに出かけるなんてとつい思ってしまうが、私がいない間に息子の面倒を見てくれていたことを考えるとそんな文句は言えない。そうして私と夫はだんだんとすれ違いが多くなった。そんな中、私がいつものように父のところに向かっていると、いきなり息子から電話がかかってきた。ケータ、どうしたの？お母さん、どうしよう、トイレの水が流れなくなっちゃったよ。え？なんか故障みたい。そんな、お父さんは？お父さん出かけちゃった。え？なんと夫は息子を置いてどこかに出かけてしまっていたのだ。もし漏れそうだったら近くのスーパーかコンビニでしてきて。お母さん一回お家帰るから。私は急いで車を走らせた。そして家に着くと不安そうな顔で息子が私を待っていた。トイレには行った？うん、近くのスーパーのトイレに行ってきた。それならよかったわ。私はすぐに業者に連絡をして修理に来てもらった。そして夫に電話をするが繋がらない。お父さんどこに行くか言ってた？ううん、用事があるからお留守番しててって言われて、
僕ももう小学4年生だからお留守番くらいできるって思ってたんだけど。息子は急なトラブルに動揺し、自分一人じゃ留守番はできないのかと落ち込んでいた。そっか、不安になったよね。ごめんね。そうだ、今から一緒におじいちゃんのお家行く？おじいちゃんもケータが来たら喜ぶと思うわ。うん、行く。こうして私は息子を連れて父の元に行った。途中でソフトクリームを買って一緒に食べたりして、息子は楽しそうにしていた。そして実家に着くと、父も久しぶりに孫と会えて嬉しそうだった。こんなことなら、毎回息子を連れて実家に来ればよかったな。実家に着いてから夫に電話をしても繋がらなかった。一体何をしているのだろうか。そして実家に着いたのが午後過ぎだったのもあり、私は今日は息子と一緒に実家に泊まることにした。もしもし、真由美か？ケータがちょっと目を離した隙にいなくなっちゃったんだ。ちょっと目を離した隙に？ああ、ちょっとコンビニに買い物に行くから留守番を頼んだんだが、どこに行ってしまったのか。さっきまでは一緒にいたの？ああ、ずっと家に一緒にいて、ほんの15分ほど一人にしてただけなのに。ケータなら私と一緒にいるけど。え？午前中にケータから電話が来たの。トイレが壊れたから困ってるって。その時からあなたはどこかに出かけてるってケータから聞いたわ。あなたには今まで何回か連絡してたけど、電話にも出ないで朝から今までどこに行ってたのかしら。それは。しかもどうしてさっき嘘をついたのかしら。家にずっといたなんてごまかして、私に知られたくないことでもあるの？私は夫の発言で一気に彼を怪しいと思うようになった。すると夫はいきなり電話口で怒り出した。そんなものはねえよ。ていうかケータと一緒にいるのに早く言わずに俺が焦って話しているのを黙って聞いてるなんて性格悪いな。それはあなたが嘘をつき始めたからじゃない。ケータなら一人で留守番できると思ったから出かけてたんだよ。悪いか。てかケータを連れて行ったんなら今までもそうしろよな。休みを返上していつも休日に面倒を見ていた俺の時間を返せ。夫は自分が責務を果たさなかったことを棚に上げて私を非難してきた。これからお前が実家に帰るときはケータを必ず連れて行けよ。そう言って夫は電話を切ってしまった。どうしてこんなにも怒るのだろうか。確かに仕事で忙しい中で休日に息子を預けていたのは負担になっていたのかもしれない。だが私だって平日はパートだが働いているし、家事は全て私がしている。だから夫だけが大変なわけではない。それなのに一方的に私に不満を言ってくるのは違うと思う。私はモヤモヤした状態で実家に泊まった。そして翌日、私は息子と一緒に午後過ぎに家に帰宅した。だが夫は出かけているのか家にいなかった。一体何をしているのか。夫が帰ってきたのは夜22時頃だった。昨日電話で喧嘩をしていたので、私たちはお互いに挨拶もしなかった。それからはしばらく会話をしない日々が続いた。1ヶ月、2ヶ月と経っていくうちに少しずつ会話をするようにはなっていったが、私の夫に対する不信感はかなり募っていった。そして、あの電話での喧嘩から半年ほどが経った頃、父の体調が急変。私は慌てて病院へと向かった。ちょうど夏休みの時期だったので息子も一緒に連れて行った。父は急遽入院することになり、病室のベッドで生活を行うことになった。父の顔を見て軽く話し、とりあえず実家に泊まって再び病院へ。すると父はまた体調が悪化し、そのまま息を引き取ってしまった。眠るように目を閉じている父を見ても、まだ父が亡くなったと実感はできなかった。そして私は父の葬儀のためにしばらく実家で過ごすことに。息子の喪服をすぐに購入し、私は実家に置いていた喪服をクローゼットから取り出した。夫にも父の死を告げて葬儀に来てもらうように電話をしたのだが、夫はなんと出張があるからと欠席すると言い出したのだ。ちょっとあなた身内なのに来てくれないの？もしはお前だろ。だったら俺がいなくても問題ないだろ。いやいや、そういう問題じゃないでしょ。身内の不幸なんだから会社を休むことはできるでしょ。俺の家族じゃないのに休んで葬儀に行くのは気が引けるよ。は？とにかく俺は行かないから葬儀は勝手に進めててくれ。
そんな。夫はそう言って電話を切ってしまった。私はとことん呆れてしまった。そしてもう夫には期待しないことに。それからは叔父や叔父の息子夫婦が葬儀の準備を手伝ってくれて、とりあえずはなんとか無事に葬儀を行うことができた。だがその後、遺品整理とか遺産についての話し合いなどいろいろと忙しく過ごしていたら、葬儀から1週間も経っていた。キビキの日数はまだ数日残ってはいるが、それでも一度家に戻ろうと思い、私は息子を連れて家に帰った。だがその時に私はとんでもない光景を目の当たりにした。え？どういうこと？なんと家に入ると私の荷物が全くなかったのだ。私はすぐに家にいた夫を問い詰めた。私の荷物がないんだけどどうしたの？すると夫は驚きの発言をした。全部捨てたよ。え？どういうこと？お前とは別れるんだよ。はあ？俺は新しい生活をスタートさせるんだ。家も売ったからな。売却金は全部俺がもらう。一体この人は何を言っているのだろうか。父の葬儀のために家を空けていた私を待ち受けていたのはとんでもない事実と間抜けな夫だった。もうお前と生活するのはうんざりなんだよ。ケイタの荷物は少なかったから一応残しておいた。だからそれを持ってさっさと実家に帰れ。勝ち誇った顔をする夫に向かって私は単純に疑問に思ったことを聞いた。それって本当に大丈夫？私がそう聞くと夫はいぶかしげな顔をして私を見た。大丈夫も何も、売れたんだからいいだろうよ。あとこれさっさと記入してくれ。そう言って夫は離婚届を私に突きつけた。私はそれを受け取りすぐに記入をした。父の葬儀に集中していて後回しにしていたが、夫とはちゃんと話さないといけないと思っていた。だがこうして離婚を切り出してくれたのはむしろありがたいことだ。私は息子の荷物をまとめて息子に家を出ることを告げた。息子はなんとなく空気を察したようで、おとなしく従って車に乗った。再び実家に戻ってきた私たち。私はすぐに更新所に調査を依頼した。ここ最近の夫の行動から考えると、きっと不倫をしているに違いない。そしてすぐに更新所からの証拠は集まった。しかも驚きの事実も判明。なんと夫はあの家を勝手に売って、そのお金を担保に3000万の貸し付けを受けて新築の家を建てていたらしい。それは不倫相手と住むための家だそうだ。私はすぐに弁護士に相談した。夫が勝手に売った家はもともと父の名義のもので、それを私が相続する予定だった。つまり夫は名義人でもないのに家や土地を担保にして高額の借金をしたのだ。そんなことできるわけがないのに。私は正当な権利を持っている名義人として、自分の資産が元夫の貸し付けの担保にならないということを弁護士に証明してもらった。金融会社はあっさりと折れ、担保として差し押さえていた家をすぐに返してくれた。元夫は慌てて私に連絡をしてきた。どういうことなんだよ。家が返還されたそうじゃないか。そりゃあなたが所有してないものを勝手に売ったんだからそうなるでしょう。それとあなたが不倫したことも調べたから、慰謝料と養育費を請求させてもらうからね。そんな。元夫の声は震えていて、かなり動揺しているのが分かった。俺このままだと大変なことになりそうなんだ。なんか金を貸してくれた奴らの態度が急に変わって、法外な利子をつけて返済を求めてきてるんだ。あらら、やっぱりちゃんとしたところじゃなかったのね。でも自業自得でしょう。助けてくれよ。一度は愛し合った仲だろう。本当にヘドが出る。裏切ったのはあなたでしょ。もうあなたとはこれ以上話したくもないわ。離婚届は提出したし、赤の他人だから。もし私やケイタに近づいたら警察を呼ぶからね。慰謝料と養育費もよろしくね。それじゃ。そう言って私は電話を切り、元夫の電話番号を着信拒否にした。元夫は風の噂では毎日のように借金取りに怯えながら必死に借金を返済しているらしい。そんな状態だから不倫相手からも捨てられてしまったそうだ。
そして慰謝料についてはやはりというか支払いはまだだが、少しだけでも啓太に対しての愛情はあるのか、数千円程度だが養育費を2ヶ月おきくらいに振り込んできている。まあ今はどうしているのかは知らないが、今はろくな人生を送れてはいないだろう。一方、私は父の実家と父から相続した家も売り、息子の学校の近くの賃貸マンションで一緒に住み始めた。家を売って得たお金は息子の将来の学費や老後の資金などのために取っておいてある。息子は父親である夫に対してはすでに愛想を尽かしていたようで、私と二人で暮らす方が幸せだと言ってくれている。勉強やスポーツを一生懸命に頑張っているので、私は精一杯働いて息子のためにたくさん稼ごうと思う。そしてシングルマザーになっても変わらずに息子に愛情を注いで成長を見守っていこうと思う。自分の名義じゃない家を勝手に担保にするなんて頭おかしいですよね。主さんはそんな男と別れて正解だったと思います。これからは息子さんと二人で楽しく幸せな生活を送ってくださいね。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。